元気ですよ、バリバリで。バリバリで仕事してません。仕事してますよ。はい。社長これなんですかこれ？これは鈴木ジムニーのなんか K6A のエンジンです。のバルブ。これが普通のまあ15、6万キロしたバルブかな。でこれが半分ぐらいすり減りました。ないね。でそっちまだ切るやと。こっちまだ大丈夫。で変えたっちゃな。変えました。もう一本は？もう一本。もう一本って1気筒だけ分しか変えてないですよ。あ、そうですか。はい。全気筒分とこれ高いんですよ、1本が。いくらですか？1800円ですから、1本が。エキゾーストから高いんです。インティークは安いんですよ。インティークとエキゾーストは材質が違うんですね。なんで溶けると？大体鈴木のK6は2番がやられるって言ってやけど、熱かな、熱ごもりかな。真ん中やからな。熱ごもり。はい。16万から、K6やったら16万から上走った車はもう要注意ですね。はい。圧縮がなくなります。はい。圧縮。ありがとうございます。3気筒になりますから。3気筒が2気筒です。2気筒か。はい。で今日歌わんとですか？今日歌ですか？今日雨が降ってなんかですね。雨が降ってなんと。まだ疲れちゃらんしね。まだ大丈夫です。ありがとうございます。何してるんですか？なんぼで落ちるわ。今一番上がってますよね。これノーマルよりクリアランスがだいぶあるね。なんで黄色なんですか？黄色、なんで違法改造車ですか？これはですね。違法改造車やね。いや、違いますよ。社長なんですか？これ公認車両なんです。公認。黄色ナンバーの。これ誰が作ったんですか？私とうちのメカニックが作りました。2人で。やっぱり1年半ぐらいかかったですね。ほとんど辻さんやろ？いやいや、私が足やら全部しました。綺麗ね。塗装はお兄さんがしたわけですね。塗装担当おります。あれが塗装担当ですね。鈴木のK6のエンジンが乗ってたんですよ。K6のターボです。だから早いですよ、車重が軽いから。いつでも作ってくれると。はい。はいって何？はいって何ですか？いつでも作ってくれると。作りますよ。時間さえいただければ。時間って生きてる間にどうですか？エアコンもついてますよ。コラムですよね。コラムオートマです。コラムいいよね、やっぱり、ね。コラムオートマが足元がね、最初足元にフロアオートマしよったんだけど、うちのチーフメカニックが気に入らんで、コラムオートマしました。パワーして付き。社長だけやろ、フロアがいいっていうか。フロアがいいですね、私は。みんなに反対された。反対された。超反対。使いやすい。電動パワーステ、鈴木の純正の電動パワーステがついてるから、このミニはもう女の子やら世のなんですもんね。ハンドルが重くて。お店ね。いいでしょ。いいね。エンジンがちなみに。開くとそこから。開くて中をせね、中引っ張れば。左じゃねえかったっけ、右は。そっちにあると。ドギャンですか、これ。ドギャンですかって。何人ですか。どうですか。急に。で、あれ作ってる時はさ。どうなるんかなと思ったけど。綺麗に収まったね。綺麗に収まったでしょ。純正ごったでしょ。でもこのブレーキ一番この人はブレーキブースターを本当はこっちやってね。これ左側に移設しました。移設。外車みたいだね。外車みたいだね。外車やけどさ。公認取るのがやっぱね大変やったね。公認が大変だ。公認が大変でした。もう公認さえねクリアできれば。どこは？カチッ閉まるけど、安全のためにこれをカチッ。いや、開いた、傷がついた。大丈夫です。
5万円分返金せんといかんじゃないと。いいでしょ。こっちは取らないんですよ。これもう2年ぐらいになる？いや納車で1年かまだ。今年の12月がじゃあ検査やねんかな。まあどうですかなんか。なんかいいですよね。オートマチック。あ、でもメーターがワゴンある。メタワゴンある。けど違和感はないでしょ。500万円やったっけ？そんなかかるんですよ。そんなかかったらボリハラ自動車じゃないですか。ボリハラ。いや優しい大原自動車です。俺音が好きやとよね、これなんかちゃんと耳の音がするとよね。まあちょっと違うけどね。フルレストアよ。フルレストア。本当ですか？フルレストアで車両ゴミ200しかかかっちゃうと思うけど。まあ新車買うみたいな感じやな。ああ安いですよ。軽自動車で200万ってやから。今安い。そんな宣伝してたら全国版で見る人が見たら困るよ。いや大丈夫、俺ら視聴率が悪いから。はい、社長、はい。歌って。どうですか1台。はい。ミニ軽自動車登録。安くしますぜ。200万200万。はい、ありがとう。